大輔、お前も行け。
ここは俺に任せとけ。だけど大丈夫だ、死ぬつもりなんかねえよ。お前らを逃がした後ケツまくって逃げっからよ。早く行けよ、邪魔だっつってんだよ。すまない、アルフ。まったく、俺もそんな性格してる。マグマ王社に取り残されたアルを救出するため、エクスプローラー協会から15名の捜索員が派遣された。けれどすでにそこに体現者の姿はなく、アルが見つかることもなかった。そして大輔がニューパレオに戻ってくることもなかった。一時的に見ればエルルの能力が、もう間もなくだ。約束。そもそもあんな時限爆弾をまだ間に合う。今のうちに笑う。ですがチャイルド、今々しき間に合い。そこで考えがある。その前日これを間に合うように接触させる。ちょっと待ちなぼる。それはこの件より、大現象。そんなことをしたら一般人にどれだけの被害。ある程度の損害はした。チャイルドが通してからでも遅い。マリアイブがコンタクトを取って。マリアイブが、だから名称でチャイルドは孵化するということ。その少年が真理の体現。そうであってほしくは、真理の体現者。確かに名称ではどうある。男女はどうにどう考える。そもそも類似、お前は強硬派の立場では。マリアイブの手駒として
もし少年がその資質もなくその時は私の手だけじゃ。Thank you.